このファールンゴンは真実の真ですね。善とよし悪しの善とに耐えるという漢字。この真善忍に基づく心身ともに健康になる鍛錬法です。中国から伝え出され、わずか十数年で世界100カ国1億人以上の人々に広まりました。広島ファールンゴン愛好者の会は2001年に設立し、2004年から中央公民館でボランティア活動を始めて以来、現在市内各公民館で気候の無料講座を開催しています。中国の伝統的な文化、気候を通じて心身ともに元気になる一方、平和活動や国際交流も積極的に参加しています。ファールンゴンの動作はシンプルで覚えやすく、体に負担のかかる動作はありませんので、子供からお年寄りまでどなたでもご気軽に参加していただけます。練習場所も特に必要ありませんので、いつでもご自宅でもお一人でもできます。また気候をやるうちに強いエネルギーが感じられますので、ぜひご来場の皆様も一緒にやってみてくださいということです。今日はファールンゴンの学習者による腰太鼓、ファールンゴン五式の動作をご来場の皆様に披露いたします。それではお願いします。皆さんこんにちは。私たちは広島気候ファールンゴン愛好者の会です。今日は中国の伝統芸能の一つである腰太鼓、気候の動作である五式の候補を披露させていただきます。まず腰太鼓をご紹介します。腰太鼓は中国の伝統芸能の一つで、腰につけて太鼓を叩きます。昔の中国では収穫の季節やお祝いをするときによく演奏されました。1曲目は山体、2曲目は新中国行進曲、2曲続けてどうぞ。